チェンジャー屋さんに入れてくださいねって言われたんだけど入ってました。Hey guys! はずこい！こんにちは、ひろちゃんです。はい、今回もですね、皆さんのお時間を少々いただいていろいろとお話ししていきたいと思います。最後までお付き合いいただけたらありがたいなと思います。はい、この間ね、購入させてもらったこのタイヤチェンジャーとスマートウィニング RSW01 っていうね、型なんですけども、01ということですね。ここにヘルパーみたいなね、こういうものがついてます。まあ、タイヤをねはめたりするときに使ったりとか、まあ、これ補助でね使ったりとか、あとはタイヤを外すときに、ね、これを使います。あまりね下げすぎるとこの下に当たっちゃうので、ここにね見えるかどうかわかんない、こっち側からだったら見えるかな、ここにね矢印があって青黄色赤、まあ、ぶつかっちゃうよっていうね、このマークがついてます。まあ、これがねあるとないとだいぶ違うので、はい、本当ね硬いねタイヤとかだとこういうね補助的なものがないと本当ね地獄で、うち一応ミシュランのねタイヤとかを結構扱わせてもらってることが多いんで、別にミシュランに限ってはないんだけど、あのポンチとかあの辺のがねとりあえず硬いんですよ。すごいしんどいんですよ、つけるのにね。なので、まあ、非力な私にとってはこういうねヘルパーがないと、ちょっとヘルパーがないとねタイヤの組み付けができない、旗取り外したりとかするのも、まあ、やっぱり文明の利器があった方がねいいっていう話なんですけど、で前回タイヤ交換させてもらったんですけど、実はですね私ねちょっとね忘れてたことがあったんですよ。今回はですねちゃんとタイヤチェンジャーをね長持ちさせるためにですね、いろいろとメンテナンスをしていかないといけないので、まあ、その辺をですねこうちょっと動画にしながらやっていこうかなと思ってます。はい、でねさっきからね動画にチラチラ映ってるかもしれないんですけど、タイヤチェンジャーっていうのはなんだかんだ言ってエアーツールなんですよ。エアーツールなのでやるときにはですねオイルが必要なんです。エアーの中にオイルを混ぜて、まあ、動きを良くするというかね、まあ、そういうのが必要なんですけど、しねこれ入れるの忘れてたの。まだね1回しか使ってないんで問題ないと思うんですけど、これから先ね何台も何台もやっていくっていう風になった時に問題が出てくると思うので、このオイルをですね、入れていきたいんですけども、ルブリケーターっていう装置があります。普通のエアツール、例えばこういうベルトサンダーだったりとかエアのねドリルとか、こういうものを使う時はこのエアをねつけるチャックのところにオイルをね少しチュッて入れて、それで使えばいいんですけど、毎回毎回ね使う前にオイルをこうチュッて入れればいいんですけど、こういう大きい機械になるとその毎回毎回エアをつなげてっていう形ではなくて、そのねルブリケーターっていう装置があります。それがねこの機械なんですけど、機械というか装置なんですけど、これはね、向こうからコンプレッサーの方からここからね空気が入ってきて、ここで一回水抜きというかね、何日かに一遍ここで水抜きをしなきゃいけないんですけど、圧縮空気ってどうしても水が水分がね含まれちゃってたりするんで、ドライヤー入れたりなんだかんだりしてもねやっぱり水が入ってきちゃうので、ここで一回ね水と空気を分離させます。でその分離させた後にここでですね、オイルを循環させてから行くようにできてます。でね、この中にオイルを入れとくんですけど、はい、そうすると自動的にそのオイルが含まれた空気が、圧縮空気が、循環されて、まあ、壊れずに済むっていう、そういう感じなんですけど、ここにね、オイルを入れなきゃいけないんです。もうすでに入ってたね。入ってた入ってた。チェンジャー屋さんに入れてくださいねって言われたんだけど入ってました。入ってたよ、入ってたじゃん。まあ、この中にですねオイルを入れておかなきゃいけないんですけど、
はね、今回ね、入れなくても入ってました。動画になんないじゃん、これじゃ。よいしょ。こういう状態で、まあ、つけておけば、まあ、油が循環されるというね。もう、すいません、入ってました。入ってた。この中に入ってましたね。これだとね、なんか動画の締まりがないんで、はい、入れるオイルはですね、まあ、その機械によってその粘度って違うんですけど、だいたいこの32番って呼ばれてるね、このオイルで大丈夫だそうです。粘度が32っていうやつで、大丈夫だそうです。だからね、あそこのオイルが終わっちゃったら、まあ、このねオイルを、また足すというね、そういう形で使っていくみたいな、まあ、そういうふうにしないとね、壊れちゃうよっていうことなんだと思うんですけど、ルブリケーターっていうね、まあ、ルブリケーションっていうんですけど、オイルをね、そのなんか含ませて、エアーツールをね使うのが、まあ、エアーツールの常識というかね、必ずそういうふうにしなきゃいけないらしいんですけど、まさかオイル入ってると思わなかったまあ新品だもんね、それぐらいやってくれるよね、うん、まあということです。はい、まあ、もしねエアツール使う機会があったらね、必ずこういうねオイルをね使う前に、ベルトサンダーとかね、ああいうのとかだったらチュッチュって本当に少しでいいんでね、チュッチュって入れないと中のモーターが焼きついちゃうんですよね。なんで必ずチュッチュって入れてあげるようにしてあげた方が長持ちするし、まあ、そうしないとすぐエアツール壊れちゃうんで、はい、もし使う機会あったらね、気をつけて気にしてみてくださいはい、というわけですね、今回はこんな動画になっちゃいましたけどはい、グッドボタンを押していただけたら私が喜びます。チャンネル登録してもらえると嬉しいな。はい、それとですね、最近夕飯作りをですねライブ配信させてもらってます。よかったらですね、そちらに遊びに来ていただいたりとか、そちらでね配信していた時の動画、はい、アーカイブ動画って言ったらいいですかね、をサブチャンネルの方でですね、動画としてアップさせてもらっているので、合わせてねそちらも見ていただけたらありがたいなと思います。 Alright, I hope you guys enjoyed this video, and if you did, please like the video, please share the video, and don't forget to subscribe my channel. Thank you so much for watching, and I'll see you next time. Bye. ではでは次の動画も見てねー。